ご案内をいたします。 JR 神戸線の快速電車本市行きは5番乗り場へお越しください。普通電車西明石行き6番乗り場です。 JR 宝塚線宝塚三田方面の普通電車新三田行き6番乗り場へお越しくださいます。大阪環状線は1番2番乗り場です。今日は新潟からの急行北国号をご利用くださいましてありがとうございました。終点の大阪に着きます。ご利用の際足元にお気をつけください。ホームの間がでございます。